僕は今までバカのふりをしてきましたが、本当は賢いのです。本当に賢いので、バカのふりをしないとみんなに嫌われると思ってバカなことを言ったり、チンチンを出したり、エロいことを言ったりしてたんですが、本当は賢いのでそういうのは嫌だったのですが、バカなふりをしないと仲良くやっていけないので、本当は賢いのですが、わざとバカみたいに思われようとしてチンチンを出したりしまったりしました。アメリカの大学を出ています。英語もペラペラでかなり賢いのにみんなに合わせてしまいまして、本当にすみませんでした。I'm sorry。文章バカ。めちゃめちゃバカです。バカすぎるな。あげよう。パン